コマンタレブー。今日のアンパンキッズ TV は芽生え12月号付録アンパンマンのぐんぐんドリルで遊んでみるよ。どうやって遊ぶのかな。これはこうするとアンパンマンが手に物を隠せるようになるよ。それじゃあどっちでしょう遊びをしてみるよ。今からアンパンマンの手の中に車とお人形を入れるよ。こっちが右、こっちが左だよ。覚えたかな。それじゃあ入れていくよ。車とお人形、入っているものを当ててもらうよ。さあ右に入っているのはなんだ。ちらちら。答えは車。じゃあ左には何が入っているかな。ちらちら。お人形だ。みんなできたかな。次はアンパンマンとコキンちゃんを入れてみるよ。右には何が入っているかな。少しだけ見せてあげる。ちら。この色はコキンちゃんだ。それじゃあ左にはちらアンパンマン。今度は右左どっちに入ってるか当ててね。車とお人形。さあお人形が入っているのはどっちだ。こっちかな、こっちかな。ヒントをあげるね。ちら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 。正解は左。さあ右に入っているのはなんだ。うわうわうわ、誰だこれ。なんでこんなのが入ってるんだよ。楽しかった。みんなもぐんぐんドリルで遊んでみてね。まだまだ面白い動画がたくさんあるよ。右上のボタンを押して他の動画も見てみてね。合体合体合体。焼きまくれ焼きまくれ焼きまくれ。アンパンキッズ TV アンパンマン取ってつけて3チェンジおしゃべりクッキングセット。今日はアンパンマン取ってつけて3チェンジおしゃべりクッキングセットで遊んでみるよ。上手に料理できるかな。やってみよう。大きいね。箱から出して、これは IH コンロだ。これはどうやって使うんだろう。あ、合体。アンパンマンのフライパンだね。こっちは合体。バイキンマンのフォークだね。こっちは合体。ドキンちゃんの包丁だね。他にもいっぱいお料理の道具があるね。よーし、それじゃあ鮭のバターソテーを焼いていくよ。フライパンを取ってに合体。焼きまくれ焼きまくれ焼きまくれ。上手上手。蓋
蓋をしてしばらく経ったら、焼けた。お皿に盛り付けて、できた。それじゃあ食べやすい大きさに切ってみよう。取っ手を包丁に合体。切りまくれ、切りまくれ、切りまくれ。上手に切れたね。取っ手をフォークに合体。いただきます。食べ物は大切にね。ごちそうさまでした。よーし、次はハンバーグ。フライパンを取っ手に合体。焼きまくれ、焼きまくれ、焼きまくれ。上手上手。蓋をしてしばらく経ったら、焼けた。お皿に盛り付けて、できた。それじゃあ食べやすい大きさに切ってみよう。取っ手を包丁に合体。切りまくれ、切りまくれ、切りまくれ。上手に切れたね。取っ手をフォークに合体。いただきます。美味しかったね。ごちそうさまでした。楽しいね。アンパンマン取っ手つけて3チェンジ。おしゃべりクッキングセット。みんなも上手にお料理できるかな？やってみよう。まだまだ動画がいっぱいあるよ。画面の右上を押して動画ゲームを始めるよ。最後までいけるかな？アンパンキッズ TV アンパンマンガブガブバイキン城。今日はアンパンマンガブガブバイキン城で遊んでみるよ。うまくできるかな？やってみよう。まずは箱から出して、おっきいね。バイキン城にアンパンマンもいるね。よーし、バイキン城に噛まれないように刃を下に押していこう。ゲームを始めるよ。残念。もう一回だ。ゲームを始めるよ。残念。よーし、次は粘土を使って歯医者さんごっこゲームをやってみるよ。粘土を歯に挟んで、うわー、本当に虫歯みたいだね。挟まった虫歯じゃなくて、粘土を上手に取って歯を押していくよ。うまくできるかな？やってみよう。ゲームを始めるよ。
メだったー。もう一回だ。次はカラフルな粘土でいってみよう。ゲームを始めるよ。やっぱりダメだったー。楽しいねー。アンパンマンガブガブバイキン城。みんなも最後までいけるかな。やってみよう。まだまだ動画がいっぱいあるよ。画面の右上を押して動画を見てみよう。